4人で乗り打ちをしていきます。で、その乗り打ち企画、まあルールとしては3日間みんなで乗り打ちしていこうと。から発見がありました。無駄にしたパチンコの99分の1のパンチが1台あるんですけども、ということで全員の収支の合計ね、はい、プラス86,800円。俺とクロちゃんさ、ガッツルバトル流の撮影なんや。お前乗りでいかんのくん、俺はじゃあ設定がいいって1時目、はい、あ、なんと全員プラスと。はい、乗り打ち企画2日目。まあ、昨日ね、エンディングで言った通り、はい、僕たちこれ着て撮影します。で、今日さ、大輝とクロちゃんがガチスロの撮影と、はい、ダケンが、俺らはもう乗り打ち企画をやるけん、同じホールで、はい、マジっすか。ワイトチはガチスロの撮影が終わってから、まあ、夕方から稼働してくれればいい。あ、夕方からちゃんとするよ。あ、まあ、夕方からね、1台でも2台でも拾ってくれれば。あ、俺らが積もれば。そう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 。ってことは、まあ、設定狙いをします。おーい、はい、頼むよマジで。まあ、そこでご相談なんやけど、はいはい、まあ、抽選にもよるけどね。とりあえず番長、うちなら番長でしょ。まあまあ、うちなら番長や、まあ、まあ、一応乗り打ちやっけさ、みんなの意見もちょっと聞いとこうかな。ほどがいいんじゃないですか。まあそうですね、はい、一択よね。一択です。カドニスは2人いけばさ、2分の1じゃ。まあ2分の1もしくは3分の1ぐらいでの確率で、あ、それなら1台が119%取った方がマシか。絶対マシやろ。じゃあそれはそういう感じでお願いします。で、ワイタチはもう撮影が終わってから、まあ、はい、そこからしっかりもう仕事台すぐだ。頑張って。無理やろ、無理やろ、無理やろ。無理とか言うな。16時から仕事台は無理やろ。せめて2台ぐらいは、まあ、でかいやつは2台ぐらい行きたい。ああ、そういうの。オッケーオッケーオッケー。ということで2日目はそういうプランで行きたいと思います。はい、乗り打ち企画2日目、スタート。From where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line won't forget. So is it true? No one's taking you yet. I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal. Give me all for your mind. はい、台押さえてきました。一応取れました。俺も番長。どっちかあればいいっすね。で、後ろも一応見とくんで。パチンコでも早くやっぱ埋まったっすね。いや、早かった、マジで。だけど、無双にブワーいったもんね。いったっすね、早パンで。ということで、今回はじゃあ、番長3、行ってきます。行きます。
はい、ということで、まあ、個別の中間報告しようかなと。まあ、現状今昼過ぎで、まあ、番長3今打ってるんですけど、まだ朝速攻で通常2回ぐらい引いて、一応狙いにはされてるんで、通常引けただけ結構強い要素で、他の狙い台もめっちゃバキバキっていうほどいい強度じゃなかったんで、まあ、通常2回引いてる俺の台は結構粘る根拠があるかなっていう感じで、
まあ、結構初当たりはね結構上手に取れとるんやけど、引き戻しが4の0ってことで、引き戻し1回でも来とけばねまだいいんやけど、狙いの中で通常2回引いてるっていうのが結構強いけん、まあ、もうちょっと自分の狙いの台と、まあ、店の状況を見ながら、まあ、もうちょっと回そうかなと思ってます。ゆうとさんの方もまあ結構偶数っぽいって言ってて、まあ、絶対的に偶数っぽいんで、まあ、この店やったらね46挙動やと思うんで、まあ、ちょっとでも偶数で上っぽかったらちょっと6意識するっていう感じなんで、もうちょっと回していきたいかなと思います。はい、相談になってたけどさ、ダメやね俺に。多分あんま良くないっすか、うん、特別ここがダメっていうのはないっちゃけど、はい、ただまあ引き戻しクソ弱えし、いや俺もマジさっきまで引き戻し分かったんですよ、うん、通常2回引いとった件が、うん、まあ狙いの中ではまだマシな曲やった件が、まあ、狙いのどっかにはさすがに入ると思っとるんで、そうね、まあ、様子見ながら回っちゃったんですけど、うん、さっき上確定引き戻し出てきたんで、おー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 、まあそれはもうしばらく粘らんばね、はい、だいぶ強くなったんで一気に、うんうんうん、通常2回に勝って気持ちたい、はい、あー頑張ろうね、もうこのホールでその挙動やったら頑張ろう、はい、で、まあ、感じの俺なんやけど、はい、引き戻しが弱いで通常もなし、はい、焦りもなし、なんとも言えん、まあ、本来ならこれ狙いだ、一応狙いだやっけん、はい、もうちょい否定できるまで打つんやけど、はいはい、場合の後ろのさ開いたさ開いたさ開いたろ、はい、で朝からチャンスチェリーとなんか確定引き戻しっぽいあたりになってた、チャンスチェリーは聞いたんですけどね、うん、まあそれクロちゃんから聞いたけど、はい、いいとったすよーってそうそうたまたまね、そうたまたまね、クロちゃんが聞いたけど、はい、それがあった件がで初当たりも俺より取れとるしたね、はい、総回転数変わらんぐらいで一回俺も引き戻しっぽいの見たんで、結構引き戻し当たっとるやろ、履歴見たらなんか70ゲームとか90ゲームとかで当たっとって、初当たりとるがっつりはちょっとさすがに見てないですけど、うん、まあ、そっち移動するとか無難かなと思って、はい、もう挙動が出とる台の方に、うん、そう、うん、移動しますよ、じゃあ周りどうすかで、そんな強くないですか、俺の周り全然全然、そうね、やっぱパチンコやね、持ってかれとるんで、じゃあ、頑張ろう、OK です、はい、移動します、ちょっと箱回してんば、よっしゃー！
勝負じゃ。したいと思います。とりあえず俺は番長3移動して、まあ少し様子見てるんやけど、まあ間違いないかな。もういつもね2台ないし3台ぐらいは46の挙動の台が 2,3 台はあるんやけど、他がねマジないっさ。もう消去法で言ったら俺のと数ぐらいのしかなくて、まああと1台あるかなってぐらいで、内容的にも悪くないし戻り込もいいし、もうてっぺんを確定づけるような感じの要素を引け取るわけではないんやけど、周りの状況とあと内容加味したら間違いないかなと。いや本当大移動大成功、まあ、このままね時間が許す限りぶち回していこうかなと思います。今日はタコ味して帰ります。それじゃ頑張っていきます。今から稼働せんばって言ったやないですか。夕方から稼働するつもりやったけど8時前なんですよ。稼働できんやん。何も打てって言うたやったね。疲れた。まあ一応さ、まあ乗り打ちやけん、ちょっと一回報告しようか。ゆずめにちょっと電話してみるわ。あ、お疲れ様です。もしもし。今長崎着いたんすよ。え、帰ったぞ。いやもう帰りましたよ。さすがに通りでなんか何も言うてこんなって言ったら、いやもうあれからそのまま帰ってで長崎で稼働しようかなと思ったけど、ちょっともう時間的に厳しいじゃないですか。今から拾っても、もうそれそうやろ。でも俺にいたらもう帰りましょうっていう時間やね。明日頑張っていいっすか。おお、いや別によかよ。え、今どういう状況。俺とカズ、いやもう出てこずやね。え、積もった、もしかして。バッチリバッチリ。え、二人とも積もりました。うん、俺後積もやけど、まあ、二人とも、はい、ナイス。釣り出しがいいね。じゃあもうバカンごと出してきてくださいよ。まあさすがにね、今日ちょっと稼働できんやったけんが、閉店チェックぐらいは2人でして、ちゃんと朝一ネタぐらいは探しておきますけん。任せた。はい。俺はもうちょっと聞くか。明日朝稼働できるかわからんけん、朝から。オッケーです。まあ今日頑張ったけんいいでしょう。うん。まあとりあえずちょっと分回さんばやき今から。ああ、頑張ってください。オッケー。でかっ。いやマジ、ラッキーじゃない？2人とも積もったよ。しかも多分6って。まあさすがに今日閉店チェックだけして、
朝一から稼働しよう。明日は特定日じゃないけんが、まあ、U タイムとか、リセットとか、その辺もちょっと探そうかなと思います。なんで、今日の俺らの仕事は終わりです。お疲れ様でした。ありがとうございました。また1ページ。
2日目実践終了。やったー、結果から言おうか、まず。はい、ね、ボリッと疲れた。疲れたね。はい、じゃあまず俺から結果。番長2台しました。で、1台目を2時ぐらいかな、やめて移動して2台目に移って、閉店まで総投資が16,000円で、回収が4607枚、プラス3871枚、大勝利です。はい、続いて俺も番長する。朝からまあ1日1台打ち切りました。投資が5000円、回収が4672枚で、プラス4442枚。よっ、2人の合計でプラスの8313枚。勝ちすぎだ。勝ちすぎやろ。まあ挙動の話をしていけば。いや、全部どうやったんですか。いや、絶対2回入ったじゃないですか。5歩買ったんですか。いやいやいや、全然。いや、まああそこも偶数しか使わんやん、基本。基本的には偶数ですね。もう上は46やっけん。まあ数の時ね、金額じゃ出たけどさ。そうですね、俺のは、まあ、最初から偶数やと思ってて、引き押しがマジ全然ダメだったんですよ。ああ、そうね、そう、不変、不変やったね、最初ね。で、通常が2回朝1引いとって、うわー、いや、なんか4くせーなーってなってたんですけど、普通に確定引き押し出てきて、うん、悪いやんってなって、うん、で、そっからチャンスチェリーも引いて、うん、まあ、引き押しは結局17-6ぐらいで、おー、33%ぐらいやったんで、うん、で、最後、金閣した。清水も2回出てるんで、あ、まあまあね、まあ、偶数の上。うん、いや俺もね、1台目はポンコツやったけど、別の台がね、挙動良さげな上で空いとったけん、まあ、そっちに移動してから戻り込みも良かったし、まあ、これといってね、確定的な良さなかったよ。で、あそこの島にね、基本的に2、3台はね、毎回それっぽか台のあるけんが、もう消去法で言ったらあそこしかなかもんね。そうっすね。俺とワイの台しか。他の台が結構なめそうやったんで。絶頂2回引いたのは完全に俺の引き。俺も2回引いた。うん、まあそんな感じで、6打ててるんじゃないかなと、2人とも。まあ今回はね、仕事したね、俺たちはね。だいぶ。だいぶ。マジしてそうなった。いや、ほんとね、いくら 119% って言っても、しんどかときはしんどかけんね。よりいち、2日目。なんで今帰ろうとしたと。いや、もう、もう早く帰りたかったやろ。もう疲れた、マジですか、はいはい。じゃあ、のりいち2日目、以上で終了でございます。はい、お疲れでした。お疲れでした。